台東区にある上野動物園のオスとメスのジャイアントパンダ2頭に発情の兆候が見られたとして、動物園は自然交配に向けた準備を始めました。東京都によりますと、上野動物園にいるジャイアントパンダのオスのリーリーは先月上旬から、メスのシンシンは先月27日頃から、相手の匂いを気にしたり、体の一部を水につけて冷やしたりといった発情の兆候とみられる特有の行動を見せているということです。こちらパンダ舎の前なんですが、普段は外から中の運動場見えるんですけれども、昨日からはこのように2メートルほどのフェンスが建てられていて、中が見えないようになっています。動物園では自然交配による繁殖を目指そうと、パンダのストレス軽減のため飼育施設にフェンスを設けるなどの準備を始めました。ジャイアントパンダの繁殖期は一般的に2月から5月頃まで、妊娠の可能性が高まるのはそのうちの数日間だけと言われていて、メスのシンシンはこれまでよりも1ヶ月ほど早く発情の兆候を見せているということです。繁殖期の行動をですね、よく観察することが非常に重要ですので、慎重に2匹の様子を観察して、適切な時期に、同居ということを目指したいと思います。元気な赤ちゃんが生まれることを期待したいと思います。2頭の間には4年前に赤ちゃんパンダが誕生したものの、生後6日で死んでいて、3年前には繁殖活動が確認されましたが妊娠はせず、この2年は繁殖にも至っていませんでした。楽しみです。今日見れるか心配だったんだね。赤ちゃん見たいですね。こんななのかね。見たことないわ。来場者からも期待の声が聞かれた赤ちゃんパンダの誕生。舛添知事も定例会見で繁殖に期待していると述べました。幸いオスのリンリンもメスのシンシンも兆候が見られるということで、ぜひですね、繁殖につながることを願いたいと思いますので、これしっかりと見守っていきたいと、期待をしてますということです。上野動物園は今後2頭の同居が始まっても自然交配に至らない場合は人工授精を行うことも検討していくとしています。まず2頭のジャイアントパンダが同居できる状況になるかが次のステップと言えそうですが、上野動物園では2頭のパンダを同居させることができる状況になったと判断した場合は、開園日であっても公開を終日中止することにしています。